その以上の目的が必要です。金さえあれば、私は今幸せです。というの考え方、あなたの持つのでは。こんにちは。アイクシペットで講師やってます。そもそも金っては何でしょうね。金は、まあそもそもはね、金は物を交換するのものですね。まあドラとかなんですけれども、昔はあの金額イコールはなんちゃらかんちゃらドールだったんです。まあそのまず、まあ、金の、まあ、こう瓦みたいなやつで、その金の瓦はなんちゃらかんちゃらドールで、でそこで、まあ、まあみんなはそのドールを買って、そこから金もらうというのですね。あとはもう金がなかったアメリカはもうそこからもうドールになったんですね。ちょっとブレーキしなんですけれども、金イコール幸せのではそうと思いますのでしょうか。本当に金さえあればあなたは幸せのになるだと思いますかと聞きたいんです。例えば、もう完全に、もう貧乏な人に、金をまあ何十万、まあ億とか、もう一兆円とかね、あげたら、彼は、そのままで億万長者に生き続けるかって、あるいは、その金を失うか。多分想像通りですね。2番目ですね。その金は、まあ、自分の貪欲に負けて、その金をだんだん使ってしまって、もう何もならな、何もできなくなる。つまりその金を、まあ、前に言ったんですけれども、資産に投資ではなくて、産品に、被災に、投資するわけです。もうそこに投資すると、まあ、損するですね。そもそも車とかもうでかいの家とかなんちゃらかんちゃら、もうこれは資産ではないんですね。だからもうその大金額をもらうときには、その金額を対応す、まあ、どうやってその金額を保つか、それはマインドセットの問題ですね。でそのマインドセットをちゃんとこう発展しないと、だんだん金を失ってしまいがち。金を粗末になります。確かに金は力です。金でもう可能性が広がります。金ではそれを買ったり口座とか買ったりですが、どっかにその金を投資するのはそれはあなた次第です。で金イコール幸せは、その金の力をちゃんと使うのは幸せになる。逆にその金の力を粗末として投資しばっかり、不利益なものに投資ばっかりで、まあ、粗末になります。逆に借金になります。億万長者からもう完全に借金まみれな人になります。もう首も曲がらないみたいで、でそれは本当にその金の恐ろしさですね。でも金は恐れるべきではなくて、ちゃんと勉強すべきです。そうですね、恐れるではなくて勉強すべきです。勉強するほどその金の対応はもう
どうやってそれを金を使おうとか、どうやってもっと金をもらうか、それをだんだん分かれるようになります。まあ、それはまあ、学校とかは教わらないんですね。なぜならば学校では労働者教育ですね、労働者教育ですね、社員とかもうサラリーマンとかですね。サラリーマンもかその、まあ、自分が習ったやつはもう普通にその会社にいるだけで幸せというか、もうちょっと仮想的な幸せですね。実際の幸せではないですね。だからもし金が欲しいなら、金は目的ではなくてその以上の目的が必要です。自分のビジョンですね。自分が何がやりたい、自分の心を切って、でその心は何を答えるかって、人を助けるとか、まあ、例えばステージで出てるとか、もういろいろがありますね。もうなんか正解に貢献するとか、こう結構でかいな夢がいる人が結構いますね。あなたはどうですか？この夢を持ってますか？その夢を持ってれば持ってるほど、その夢に金を投資するべきはいいです。その夢に金を投資すればいいです。だから金は幸せではないんですけれども、その幸せの導くツールですね。ツールだけです。まあそのツールの目標にすればは一番ダメですね。例えば、まあ、ウォーレン・バフェットとかに行ったら、または、今のイーロン・マスクですね。イーロン・マスクは、まあ、人をなんか宇宙に旅行したいとか、その宇宙観光したいというのは、これは彼の目標ですね。だから今スペース X とかテスラとかを、その会社を持ってる人です。そのすごくでかい夢は持ってるから、その夢はその行動力になります。だからいくらバカな夢でも、誰な周りは、まあ親でも誰でも、何が用が、自分の夢に沿って歩めばいいわけです。だから自分に寄せ付けないで、その夢に沿ってたどりましょう。この動画をご覧いただき誠にありがとうございます。もしこの内容を気に入れたら、高評価のボタンをお願いいたします。またはその同じの価値のあるの動画を見たいなら、登録もお願いいたします。さらにあの金が入ってるなんですけれども、こういうの変ですけれども、でそこでその金を押したりすると、あのノティフィケーションですけれども、自分がいつを動画するアップロードするかって、それもイメールをもらって、でそこですぐに見れるようになります。それももしよかったらよろしくお願いいたします。さらにどんな動画を上げたらいいかとか、もう何かこの動画についての意見があるかとか、まあもう何でもいいんですけれども、下の項欄でご記入お願いいたします。それでは自分に嘘をつけないで、そして自分の情熱をたどって